京都駅デザイン性を重視した結果、雪に対して完全に無防備になってしまうということで、まあ一体どういうことなんだと思われる方多いと思うので、まずはこちら実際にね先日撮影された映像を見ていきたいと思います。こちら京都駅の駅構内で撮影された映像なんですが、この通りね、まあ見事に駅構内にまで吹雪いているわけなんですね。他の方が撮影した映像でもこんな感じですね。というわけで京都駅があまりに雪に対して無防備だと、このような感じの映像が次々と投稿され話題になったんですね。じゃあなんでこんなにも雪に無防備になってしまったのかという話なんですが、そもそも今の京都駅がこちらですね。現在の京都駅なんですが、京都は歴史への門を設計コンセプトに1997年に設立されたものだと言います。天井などにはこの通りね、京都の街特有の碁盤の目を意識した格子状のデザインが採用されたりと、当時からもそのデザイン性が話題になる建物だったんですね。で、中の方もこの天井やデザインに見合う大空間のコンコースが広がっているということで、まあ、言ってしまえば入り口から吹き抜け状態なんですね。その結果、駅構内にまでこのようにね、雪が入ってきてしまう事態を招いてしまう結果となったんですね。こういった映像が次々に投稿されるのを見た視聴者からは、おしゃれに全振りした末路、関係者、こんなとこに雪降らんやろ、適当に穴開けて空気良くしたろ、京都駅はほら、見た目重視だから、といった声が上がったほか、中にはね、駅の中でも雪景色見れて最高どすなぁ、ですとか、京都駅とかいうパッと見がいいだけの欠陥建築、外面だけいいなんて京都らしくてよろしいわ、といったね、煽り文句全開の声も上がりました。まあ、デザイン性と機能性を両立させるのは一般的に難しいですからね。改めてそう感じさせられる一件だったんじゃないでしょうか。皆さんはどう思われましたでしょうか。感想を寄せください。ご視聴ありがとうございました。